エントンナンバー35番、岩内さんによります、浅岡めぐみ、女の子だんだがどうぞ。何も欲しくはないわ、あの人がいるだけで。女の子なんだもん、これらには一つ愛してほしい。決して泣いたりしない、あの人の目の前で。女の子なんだもん、約束は一度愛してほしい。口に出すのはグッグ、恥ずかしいからグッグ、優しい心で感じ取ってね。何も怖くはないわ、あの人のそばならば。女の子なんだもん、結ばれることを夢見ているわ。口に出すのはグッグ、恥ずかしいからグッグ、優しい心で感じ取ってね。何も怖くはないわ、あの人のそばならば。男の子なんだもん、